君の美しさにため息が止まらないよ。えらいキラキラしとるな。ハンドレッドノート。誠一、なんだよこれ。いやな、俺の知り合いが送ってきたんや。スワローテイルが登場するゲームを作った、プレイして感想を聞かせてくれ言うて。また変わったご友人をお持ちね。自主制作のゲームですか。ちゃんとプレイせんことには文句も言えんし、しゃあないからやってみようかと。あ、そう、僕は寝るから静かにやってよね。お、選択肢や。誰に話しかけますか。エミか俺か健三か。ルート分岐ってやつやな。気安くまどかさんに話しかけるなど、この主人公は何様のつもりですか。ゲームに切れんなや。とりあえずエミでええか。それ、はあ、君の美しさにため息が止まらないよ。さっきと同じセリフよ。しかし違和感がすごいな。当たり前だろ、こんなこと僕絶対言わない。なんや、寝たのちゃうんか。そのゲームがやかましくて眠れないんだよ。まったく、ただものじゃないってわかるよ君のオーラ。僕の隣にふさわしい美しさだね。さっきから珍妙なセリフばっかや。こんなん言われて嬉しいか。なんだよ、ただものじゃないとかオーラとか褒めるとこそこ。主人公、プレイヤーキャラクターには立ち絵がありませんから、褒め言葉が曖昧になるのでしょう。制作の都合かい。ところでお腹が空いてないかい。どこかのお店に食べに行こうか。急に話題が変わりましたね。変わりすぎだろう。また選択肢か。候補は3つ。こりゃデートイベントやな。エミの好感度が上がるのを選ばんと。その言い方やめて、ムズムズする。エミがよう食べんのは中華やけど、ないな。やっぱりデートならこれちゃうか。フレンチレストラン。愚かな。この3択なら正解はサンドイッチ専門店でしょう。なんでデリバリーで済ませるとか誠一に作ってもらうって選択肢がないんだよ。それじゃデートにならんやろ。というかゲームの仲間で俺に頼ろうとすな。もう牛丼でええか。ピンポン、いいね牛丼。僕もそういう気分だったんだ。正解なんや。君とはやっぱり気が合うな。さ、次は遊園地に行こうか。また急やな。牛丼一杯で好感度上がりすぎじゃない。まどかさんはこんなにちょろくありません。この遊園地、君のために貸し切ったんだ。綺麗な夜景だろ。でも君の方がもっと綺麗だよ。世界で一番美しい君を絶対に離したくない。まどかさんはこんなこと言わない。解像度が低すぎます。落ち着け。そらこんなんありえへんけど。もういい、次。誠一が出てきたよ。俺のこと好きなんだろ。素直じゃねえやつ。面白え女。面白いのはそっちです。似合わないにも程がある。笑うな。何やこれ、めっちゃ恥ずいわ。俺ラストはケゾーや。あなたは私だけ見ていればいいのです。私がずっとあなただけを見ているように。この薬であなたは私のもの。怖っ。本人もやりかねんところがまだ。失礼な。断じてしません。もう限界や。突っ込みきれん。誰のルートを選んでも最後は強引な展開で遊園地デートになる。手抜きもいいところです。やっぱり時間の無駄だったね。でもな、このゲーム
隠し要素があるらしいんや。隠し要素？知り合いにはそこの感想を求められとんねん。そこにたどり着くまでは終われへん。なるほど、そういうことか。はっ、もう気づいとるんか。教えてくれ。やだよ、しょうもない。さっさと終わらせたいんや、頼む。仕方ないな。鍵はゲームの中のセリフだよ。セリフ？僕たちのキャラがおかしいのも、展開が唐突なのも、無理やりなセリフを言わせてるからだ。不自然な工作をすれば、そこには違和感が残る。そう、ゲーム内のセリフをすべてローマ字に変えて、最初の一文字をつなげると、はあ、ただもの、ところで、ピンポン、 HTTP、 多分 URL になってる。そこにアクセスすれば答えが出るんじゃないかな。よっしゃ、そうと分かれば今までのセリフを全部書き出して。え、また最初からやらなあかんのか。一人でやってくださいね。やっと終わった。この URL を打ち込んでと。おめでとうございます。見事ベータ版をクリアした皆様には、スワローテイルファンタジー本編をプレイする権利を差し上げます。勇者マドカ、戦士聖一、魔法使い建造、3人はいざ魔王を倒す大冒険へ。はあ、恋愛シミュレーションはどこ行ったんや。遊園地デートの続きで魔王が出てくるんか。はあ、くだらない。これ以上付き合うわけないだろう。そもそも無許可でゲームに登場させること自体、マドカさんへの冒涜です。さっさと廃棄してしまいましょう。聖一君、端末を渡しなさい。あー、待て。作者には俺からきつく注意しとく。二度とこんなんは作らせへん。せやからもうちょっとだけ続きを。ちょっと先が気になってるじゃん。エンディングが見られへんかったらそれはそれで悔しいやんか。自分とは別もんやと思えば案外おもろいかも。問答無用。あー、見てくれてありがとう。おやすみ。チャンネル登録と高評価もお願いせえや。いいじゃないですか、それくらい。他の動画もぜひ見てくださいね。笑みを甘やかすな。